今日はハロウィンの夜ということでですね、今キョンシーに追われてます。キョンシーといえば中国の妖怪、まあ詳しくわかんないんですけど、お札が貼られている、まあ、妖怪ですね。来ました来ました、彼らに追われています今。もうこの状態でもういきなり始まってるんですけど、とりあえず渋谷ハロウィン皆さん行きましたか？まあ多分この動画見てるってことは行ってないってことなんだよ。この交差点やばいよね。人乗りやばくない？多すぎる。うわ、あ、でもコスプレ見れるね。ちょっとみんななんか黄色とかの色でコスプレしてるか、蜂みたいな人いるな。で、あの映像だけ見たんですよ、上から交差点のところのさ。で、俺ちょっと見てたんだけど、いろんな仮装がいました。あとは、まあ、幼稚園児とかミイラ男とか、まあ普通のねコスプレが結構いました。で、来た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 、そうか言ってたら来た。キョンシーってさ、まあ、ぶっちゃけさ足遅いじゃん。ほら足遅いじゃん。だから普通に逃げれる気がするんだけど、で今回ね自分走るんじゃないんですよ、イカちゃんなんですよね。俺もまあぴょんぴょんして逃げようかなと思います。イエーイ。あ、でも意外と同じぐらいだ速さ。4人いるからな、俺もぴょんぴょん跳ねて逃げよう。すげえ並んでるよ。やべ、来てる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 。危ない危ない危ない。ただ速度同じだから、これこのまま逃げたら一生捕まんないぞ、マジで余裕だ。じゃあちょっと面白いことしよう。ここら辺で逃げよう、真ん中ら辺で。あー、列を離れてきただと。あー、やばいやばい。危ない危ない。意外とジャンプ力ないのかな、イカちゃんって。人状態だったらここ届くんだけどさ。あー、ギリギリ届かない。まずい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 。あー、登れた。いや、キョンシー意外と早いな。ここいけるか、いけそう。うわー、落ちた。やばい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 。助けて誰か。あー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 やばい。あー、助かった。うわー、そして俺もキョンシーになる。